はい、皆さんどうもこんにちは。今日も、時事についてお伝えしたいと思います。今日はですね、アメリカがのメディアが報道したことなんですけれども、ついに iPad mini が10月の、17日に販売じゃないか、発表されるのではないかとされていて、で今日が、10月の3日ですね。はい、10月の3日に、来週に招待状が送られて、で発表されるのではないかという噂が出まして、なんで急に、なんでその iPhone 5と一緒に発表しなかったのか、なんでかと言いますと、もう多分皆さんお分かりだと思います。あれです、 Google が出したあれです。そう、 Nexus 7なんです。これはですね、9月の25日だっけ、いつだっけ忘れちゃったけど、その辺に、Google が出したなんと7インチという楽天工房の、大きさぐらいの、タブレットで、これはですね、まあ、手頃な価格設定というわけもあって、19,800 円ですね、16ギガ日本で。でそういう手頃な価格が受けて、今なんか巷で有名という、そちらを販売しましたね、7インチというわけで、はい。おそらくそれに対応するためかと思われます。まああくまでも個人的な予想なんですけどね。あとあくまでも噂ですよね皆さん。まあね、 iPad mini は Nexus 7と同じぐらい7インチと言われていて、ちょっと画像出しましょうか。こちらです。はい、こちらなんですけれども、おそらく、iPad mini も Nexus 7と同じように価格を手頃にして、で、安く、まあ、いろんな機能もね、高機能にするんじゃないかと思われます。あくまでも噂なんですけどね。噂ですよ、皆さん。噂です。はい。まあ、先ほどから言うように、これもあくまでも噂ですのでね。まあ、招待状が送られるまでは信じない方がいいと思います。はい。あんまりね、本気で信じちゃ良くないと思いますね。はい。良くないと思います。というわけで、今日は以上です。皆さん、さようなら。